死ねえ。見ながら飲みやいちごジャムみてえだぜ。悪魔が遅い。あめいたぜ。てめえが俺に切られて血流して俺がてめえの血飲んで回復か。この最高にネジがぶっ飛んでる男なら獣野郎を殺せるかもしれない。どのくらい経ちましたか？あれから3日くらいかな。もう終わるのか。プール入ってるみてえでキモい。出れた。ね、ちょっとずっと寝ずに悪魔殺し続けてたからね。